私すごろく屋の高木と言います。よろしくお願いいたします。店頭に立つ仕事をですね13年続けています。はい、なのでお客様に商品を説明することですとか、あとはゲームの楽しさを伝えるのが僕の仕事かなというふうに思っております。よろしくお願いいたします。はい、ではこちら、カルテルというゲームを紹介したいと思います。こちらはですね、マフィアが題材になっているゲームになります。こんな感じでタイルをじゃあちょっとねざっと出していきましょう。こんな感じで牢屋があったりしますね。はい、でタイルはですね3種類あります。1つ目ですね、マフィアのボスですね。マフィアのボスです。マフィアのボスのタイルと、そのマフィアに準ずる構成員ですね、構成員のタイルがあります。そしてそのマフィアからもらえる、こちらですね、賄賂になってます。この3種類があります。この3種類をですね、それぞれがこの警察官の駒を動かしていって、このタイルを取っていくっていうのがこちらのゲームになります。はい、ゲームの目的は何かというとですね、この構成員を捕まえます。捕まえて自分の手元に持ってくるんですけれども、これがですねひっくり返ると得点になります。どうすればひっくり返るかというとですね、このマフィアのボスを牢屋の中に、入れる、捕まえるということをすると、これがですね、ひっくり返って得点になるよというような感じになっています。なので、自分が捕まえたマフィアの、構成員を持っているのであれば、そのマフィアのボスをですね捕まえることで、それがひっくり返って得点になるというのの繰り返しになります。ではこのですね、賄賂はどうかというと、賄賂はもらったその場で得点になります。はい、これは手元に置いておきたいものなんですが、もしその色のマフィアのボスが逮捕されてしまうと、牢屋に入れられてしまうと、ひっくり返ってゼロ点になってしまいます。なので気をつけてください。で、何を気をつけなきゃいけないかというとですね、実はマフィアはですね、7つマフィアがいるんですが、牢屋はですね5つしかありません。つまり2つのマフィアのボスは捕まらないんですね。で、捕まらないボスからもらった賄賂っていうのは得点になるんですけれども、捕まってしまうと得点になりません。さらに自分が捕まえた構成員のボスが捕まらなかった場合は、これそのままですねマイナス3点になってしまいますので、それも気をつけなくてはいけません。はい、でゲームで面白いところですね、このゲームの魅力は何かというとですね、それぞれのマフィアをですね他の人も捕まえてたりするわけなので、自分が今ボスを捕まえた方が得をするのか、人に捕まえさせた方が得をするのか、その辺を見極めて損得勘定を少し考えながら遊べるとすごく楽しいゲームではないかなというふうに思います。ではこちらですね、カルテルというゲームを紹介していきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、皆さんはですね刑事役です。いいでしょうか。自分の番が来たらサイコロを転がしますよ。はい、4が出ましたので 1,2,3,4 のうちのどれかのタイル1枚を自分でもらいます。はい、改めて確認すると、これマフィアのボスです。マフィアのボスを取るということをすると、マフィアのボスが牢屋に入ります。はい、こちらですね、マフィアの構成員を捕まえるとなると、自分の手元にこれが取ることができます。でこいつですね、最後がマフィアから、賄賂をもらう。もちろんこれも自分の手元に置いておくことができます。はい、でマフィアの構成員を捕まえた場合、はい、これは得点になる可能性がありますが、まだこれは得点ではありません。得点にするためにはどうすればいいかというと、その同じ色のマフィアのボスを捕まえて牢屋の中に入れると、こいつがひっくり返って3点になるよと。ただこいつがもし捕まらないままゲームが終わったとしましょう。なぜかというと、マフィアは実は7組織います。でも牢屋は5つしかないので、2つのマフィアのボスは捕まらずに済むと。捕まらなかったボスのマフィアの構成員を持っているとマイナス3点です。逆に裏金ですね、賄賂を受け取っている時はその色のマフィアのボスが捕まってしまうと、ひっくり返ってゼロ点になってしまいます。なので自分が賄賂をもらっている色のボスは捕まえさせたくないので、サイコロの出目でスルーさせるとかっていうことをしなくてはいけません。
はい、で駆け引きの部分なんですけども、あんま言ってもね面白くないかもしれないんですけども、自分が捕まえているのと同じ色のマフィアの構成員を捕まえている人はもちろん出てきますよね。自分が捕まえると他の人も特定になるわけですよ。それっていいのかなっていうのは考えながらゲームは進めていきましょうという感じです。例えばこれを例えば持っている人がいるとします、はい、持ったとして、はい、で僕がここの枠の中で、はい、もう捕まえることもできる。もちろんです。ってことで僕がこれ捕まえちゃってこれを無効にすることもできる。できます。ただもちろんそれがいいかどうかはわからないですよね。なぜかといったら自分は一回手番を失うわけなので。なるほど、ね、何も取れないですよね、うん、というような感じです。よろしいでしょうか。はい、なので、よくね色は見てください。あとは周り誰が何色取ってるかなっていうのを見ながら遊ぶと、お前捕まえろよ早くっていうのが面白かったりするかなと思います。よろしいでしょうか。はい、はい、では中村さんからいきましょう。4 1,2,3 悪いな、これは悪いな。3悪いですね。悪いな。はい、3。いやどうだろうね。いや僕はね捕まえましょう。この悪いやつは、いやボスは捕まえないですよ。そんなボスはまだまだ。で今この状態でボスが捕まると、まあ、無条件でねこれを取った時に得点化できるわけなんで美味しいですよね。おお、いった。おお、ひっくり返って、ひっくり返ると牢屋に入ります。はい、ということなのでこの色を持っている、ありがとうございます。ということで僕は得点になりますが、賄賂をもらってた中村さんは残念0点でございます。ありがとうございます。いやこれはね、待ってくださいね、あそこにいるのが分かってるんでこいつを捕まえておきましょう。いやいいんですよ、僕のとか見なくていいんですよ。いいんですよ。減ってくると捕まえたら捕まえろ。まあね、でも自分の得点が増えないから、そうね、なるほど、捕まえるのは誰かに任せた方がいいと思うんですか。そうですね、ただそれで捕まえられなかった場合得点じゃなくて失点してしまうので、そうですね、マイナス点になっちゃうんで気をつけなくてはいけないですね。お、絶対に捕まえたいですね。我々は是が非でも捕まえたくないですけどね。もう自分で引くしかないですよね。そうですね、捕まえられるな。中村さん捕まえられるな。いやいいんですよ、いいんですよ、僕のことは気にしないでください。やりました、やりました、素晴らしい、やりました。ということで黄色を持っている人はひっくり返してください。よしよしよし、3。いやこれ参ったな、どうしようかな。捕まえちゃってもいいですよ。まずは捕まえないじゃないですか。で赤はあそこに置いとくと多分捕まえられる気がするんですよ。だからちょっと緑かな、どうだろうな。賄賂もらいます。緑の人逃げて。3。お、すごい。ミスター3と呼んでください。素晴らしい。そしたらこれも行くしかないじゃないですか。育てますね。よし、みんなで結託しましょう。これは自力でなかったですから。もう一回回ってきて、待つやつね、待つやつか。どっちを、いや、もうミスターさんのことを信じて捕まえる。捕まえます。ありがとうございます。ありがとうございます。こんな時に4か出ないかな。いいです。お、天才、天才がいる。本当に3しか出ないな。ある意味持ってますね、これは。たらこいつ
お、ということはまずいですね。そろそろまずいやつですね。あ、これ0点になりました。ということで最後の一枠か、青捕まえたいな。青捕まえたいですよね。まず3が出てくれ。あ、2か。いやだってこれ取っても0でしょ。なんだよ、まあしょうがない。いいんですか、いいんですか、いいですけど。すべてを悟った。マイナスになっちゃうんですね。そうです、残ったらマイナスです。人数書いてある。そうですね、なんか気をつけなきゃいけないですね。とはいえ、とはいえ違うんですか。僕は取りますよ。そうですどっちにしようだ、はい、あ、来た、はい、ということでマイナスですね、ひっくり返らないです。そのままですね。そのままがマイナスになってしまいます。ということで終了。ではですね、どうしますかね、個人で数えてもらえますか。これをこのまま3点です。そうで3と3でマイナスだから。あ、そうですね、この分がマイナスってことですね。これいつもです。すいません、すいません。僕もこれとこいつが、なくなったので0点多いな。僕は6点です。お、すごい、ひっくり返ってないとか言ってた割にやるじゃないですか。なんかちょくちょくと実は素晴らしい。 俺がこう注目を集めてるうちに3で注目を集めてるうちにということで優勝おめでとうございます。素晴らしいという感じのゲームです。なので周りをねこう見ながら遊べるとすごく楽しいゲームなので、はい、よく書くとダメだってことですね。そうですね。一人だけだとやっぱりなかなかね手伝ってくれないんでね。満面なくこう何とかしてた方がいいってこと。まあそうですね。でもうまく。確かに確かに。でも MVP はねミスター3ですよね。それはね。ミスター3。はい。あそこ読んでてればな。いや本当ですね。そしたら勝ってましたよね。だってね。どうして3しか出ないの。はい、カルテルというこちらもね先ほど遊んでいただきましたけれども、まあ、割と幅広く遊んでいただけるゲームですね。これはスイスのヘルベティックという会社のものを福呂屋さんで日本語化したもの、まあ、これもね、特に言葉はないので説明書を工夫したというところはあるんですけども、まあ、やっぱりそのこういったものって遊んでみて初めてわかるとか、あと遊んでいくとこういったことあるんだけどっていうようなことがたくさん出てくるんですけども、まあ、その辺のシチュエーションももうできる限り網羅してあるということで、まあ、世界一分かりやすいのが実は日本語の説明書だよというところは誇っていいかなと思っています。まあ、すごく楽しいんですけども、最初やっただけじゃ分からないので、できるだけまあ、できれば繰り返して、あ、なるほど、そういうことするとそうなるんだっていうような深掘りをしていただけるとより楽しいゲームではないかなと思います。